こんにちは、翔です。パワプロ2016パワーフェスモード続きやっていきたいと思います。で、最終戦ですね。現在能力はこんな感じで、少し技術不足かなっていうところです。まあ大活躍して技術をいっぱいくださいっていう形ですね。で、まあミスズですね。なかなかご機嫌マックスになんないですね。でも目いっぱい使って、疲れた投手回復だけ持っていきますね。ちょっと非道は最初のうちはやめておきます。まあ後半は仕方ないかなとは思いますけど、外野が F なんよね。守備があくまでサブポジなんで、あのこいつとは変わんないんですけど、まあこれでいいっしょ。いきましょう。珍しいヤーベンがおるんか。ヤーベン夏の二遊間なんすね。あんまりヤーベンがセカンド守ってるのはあんまり見ない気はするんですけどね、僕。お、ひじりちゃん怯えてはいるんですけど、目はもうパッチリしてるんですね。行きましょう行きましょう。できれば僕大同月あんま投手として使いたくないんですよね。やっぱコントロールが悪いのはこの二通しにマジで向いてないので。 OK、 危ねえ。うん、まあですよね。なかなか三者凡退とは。そうくるか。ちょっと行け、いいっすね。なんとかなんとか無失点。さあでさあで点を取っていきましょう。うね、シュートなー。清本が仲間におるときは積極的に狙っていきたいな、ホームランを。左打者の方がね、打ちやすいと思うんですよね、胸足シュートホームランは。右打者では打てたことがない気がするんよね。OKOK、進塁だ進塁だ。真っ向勝負。いや、真っ向勝負だったらストレートしか投げちゃダメだよ。気をつけろ。なに、ほう、か、真っ向勝負って言ったら、まあ、それかのシュートですね。シュート投げるかストレート投げる。カーブはね、ちょっとなんか強座にしてしまうよね。よしよし。あとはもう5回超えてからの自動失点がないことを祈るだけですね。まあまあ、ってところだな。
ついな、大五月さんきついな。ここで一発ある気配でしょう。ちょっとファースト守らしてみますか、無理やり。あーでもこれだと変えられるのかな。でもキャンセルできないっすね。これだと多分変えられますね。うわーすげーやる気ないじゃん先発じゃないのはちょっと気に入らないんですかね。おこれ下手したら非道と変えられるんですよね、大五月さんが多分。やっぱりね、非道と変えられてっていう形になるので9回まで来た。おさっきも見てよこの光景いいっすね、なんとか勝ちました。でまあぼちぼち図鑑も取れるだけの量は取ったんじゃないですかね、確実に。3点差3点差でレジェンズで、でスザクも取りましたしね、振動も。もうちょいね、準決決勝がメンバーが多いといいんですけどね、取れるメンバーが。はいっと、いつか打てる日は来るんかな。用意されてるんかな、まあ、されてなさそうだけどな、この感じだと。はい、280、技術足んないっすねやっぱり。でレベルが上がったと。おっ聖矢部友澤がレベル上がりましたね。いいねいいね、よさよさ。やっぱピッチャーだとそんなに経験値が上がりにくいのか、活躍によってここで変わりそうですもんね。スタメンは120だけど、でも振動も104しか上がってないと。うん、マイクが。うおで熱森無事セカンド、まあいつも通りですね。あとはどこまでですね、選手最後伸ばせるのかっていうところですね。なので、まあ、その自分の打撃結果も関係はするんで、これだと。結構ね。社長とかのイベントを起こすと。なので、あえてそんなにね、点を最初のうちに取らないみたいな。自走車で回ってくるのみたいな。結構待つみたいな手段もありますけどね。さて、ちょっと一回行けるところまで行きますか。あー、無理。あー、ギリだね。まあお礼作るっていう、お礼目指すって言ったんで、まあ無理にお礼取りますか。プリヒッター、そうっすね。あとはじゃあ精神はこんな感じで消費していきましょう。で S にしてと。まあできれば弾道上げたかったんですけど、ちょっとね技術が、あと40、あと50あればいけたのか。まあ特能何も上げんければいけたのかなぐらいだけど、まあまあまあいいでしょう。で代打を抑えて、怪我を抑えてもいいっすねこれは。1個で、あそっか体当たり、怪我じゃなくて体当たりかなこれだったら。ということでちょっと戻しますね。
まあこんな感じか。あとはまあ強心対応か。パーヒ持ってないけどそれはどっちでもいいですね。ふむふむふむ。はい、スライダーとムービングツーシームのコツがあったんでっていうことか。まあ技術あったらとってもよかったですけど。で球速コツということなんで、投手作る場合でもですね、球速コツっていうのがちょっとでかいので、そうとってもいいんじゃないのかなとは思ってますが。ですので、あの投手育成でも野手育成でも欲しいかなっていうところですね、社長と大豪月のイベントは。でまたこれがね、一周ね早く、まさかね、そうかそうか、まさかそのクオンとヒドのコンボイベントが先に来るっていうのを予想しなかったんで、ちょっと考えてなかったんで。そうか、そういえば同じ場所だったな、僕違う場所かなと思ってたんですよ。そっか、砂浜だったな、あれも。くそ、なのでそこもちょっとかぶせちゃいけないっすね、確実に行くなら。であれかぶせてなかったら、わがままゆうも新しいマネージャーも仲間になってましたからね、あそこで。うん、残念残念。まあ次回レジェンズ倒すときに行きましょうかね、そこは。次はもうそのマネージャーも取りに行ってっていう形に。で、あと、まあ今回はそんなレジェンズと戦ったのもあり、あれですね、仲間がそんな増やせなかったんで、コンプリート、次回かな、4枠目増えるのは。とかになるかな。次回どうしましょうね、投手行くか。まあ戦えたらレジェンズと戦ってわがまさんとかを取りに行きますか、頑張ってマネージャー取りに行きたいなとか考えてたり、まああとはコラボですね、ちょっとネモさんとのコラボもちょっと考えているので、結構予定とかもしっかり立ってはきているので、またまたそういったコラボ配信もお見せできるのではないのかなと思っております。でなんとかまあまあまあ目標であったオール A までは来ましたね。まあできれば弾道4にしたかったんで、まあまあまあ地面リベンジはするんですが、まあそれはまた4枠目が増えてからということですかね、ガチ育成は。で現状作れる最高選手かな、威圧感ついたのはでかかったですね。うん、まあこれでパワーヒー降格とか巻物があればなおよしって感じだったんですけど、まあ仕方ないですね。でサクセスオールスターズか、メンバー誰ですかねなんかそのそこら辺もご意見ございましたら書いてくれるとありがたいんですけど、僕はまあやっぱ怒り兄弟がいいんですけどね、バッテリーは。でもピッチャー進藤、鈴本、神楽あたりも強いですから、まあ進藤が一番強いのかな。うん、鈴本も捨てがたいけど特能的に。で神楽さんにあの特能がめっちゃついてるバージョン、アプリの時のバージョンがの神楽さんだったらもう神楽最強だったんですけど、今回特能はないんでね。でキャッチャーはまあ聖進むあたりかな。でファースト清本、二遊間友澤、蛇島、サードがな東条かな、東条滝本あたり。滝本でも守備がちょっと下手くそなんですよね。東条かな、あと福屋さんとか。あーでも雷郷か、あとは雷郷か、雷郷かな、じゃあ雷郷かな、サードは。ちょっとアプリで残念集がしてますけど。外野か、外野はね確実に、まあ、つくもは入るんじゃないですか、パワフェスのモードだと。で、まあ、その、まあ、打力がいいのは重要ですけど、でも、その打順とかバランスを考えれば、別にいらないと思うんですよ。なんか、その守備専門といいますか、がいればいいので、なんで、聖を押すところもありますね。もう内野がホームランとかバンバン打てるタイプなので、なので全然その総力特化とかにしてもいいですよね、守備特化とか。やっぱまああとは村雨とか
がいいんすけど、あんま外野でそんなすごい選手はおらんよね。ってなると右京左京がまあ 1,2 番としては良さげな、1番としては良さげな感じにもなるし、まあそれこそ矢部とかね。まあそうか、じゃあつくも男矢部ですわ。とりあえず男矢部使っちゃえるのであれば、あと一枠か、難しいな。主人公ってなるとやっぱパワプロくんは外野がベストなんかなとか思ったりしますよね。外野他おるかいね、今回強いの。まあ金原がうん、悪くはないっていうところぐらいですかね。あとはもう大体サブポジになっちゃうんで、誰がおるかな外野。ちーちゃんとか、あと、あーまあでも日野か、補給考えるとちょっと使いづらいですけど、でも日野か、日野男矢部つくもとかになるのかな、最強ってなると。穴はないですよね、エラーはしそうだし。日野が入るんだったらさすがに武田は入らんもんね、補給悪いしね。まあそんなところですかね。何か皆さんは他に僕が忘れてるキャラがございましたら教えてください。あとマネージャーか、ベストマネージャー選ぶのが一番辛いからね、大変かもね、好みがあると思うんで。ではということで、見事6周目も完全制覇はできましたね。いやー運悪いと負けるからな、普通にリベンジャーズなので、まあまあまあいい方かな。ではということで、また7週目ですね。7週目。どういった選手育成になるのか、またまたコラボ配信なのかというところですね。では、皆様、次の動画をまたお楽しみにしていてください。ありがとうございました。翔でした。